にちは、シエルです。最近ですね、マジックの写真を撮りに行ってきたんですけど、久しぶりの宣材写真になるのかな。まあなんか宣材ってよりはどっちかっていうとちょっと作品撮りみたいな感じだったんだけど、写真を撮るにあたって、あ、ちょっとダイエットしなきゃなみたいな感じで思ってて、写真撮影の日に近づくたびに、あ、痩せなきゃ痩せなきゃって思ってたんだけど、なんか結局なんだろうね、最終的に3日前ぐらいから、あ、そろそろやばいぞみたいな感じで思って、でそれでちょっとだけおやつを控えたみたいな感じになっちゃって、でそれで撮影に挑んできたんですけど、まあちょっと体重どれぐらいだったかなと思って乗ってみたので、今日はなんと私の体重を公開しちゃいたいと思います。はい、ということでさっき体重計乗ってきました。はい、こちらです。ダン、私アラサー女子ですが、そんな私の体重はこちらです。はい、体重 41.55 で BMI 17.7、 体脂肪率 20.03、 筋肉量 31.40、 骨量 1.7、 内臓脂肪 1.0、 基礎代謝974、体内年齢18歳。体内年齢18歳。私身長153センチ で、 普段が42キロぐらいかな、そのあたりを行ったり来たりみたいな感じで、体重 41.55 ということは、まあ 0.5キロ、ペットボトル1本飲んだか飲まないかぐらいの差しかなかったんですけど、はい、まあそんな感じでした。はい、とはいえ写真でどう写ってるかちょっと謎なんですけど、カメラマンさんのマジックにちょっと細く写ってたらいいななんて思うんですけど、去年夏が結構ピーク太りで48キロあったんだよね。だから今の体重プラス6キロぐらいあったの。あんまり体重を気にしてないタイプだったんだけど、まあやばいなって感じた瞬間があって、それがマジックの衣装が入らなくなったんだよね。そう、ジッパーが閉まんなかったので、その時にあ、さすがにやばいなと思って、でそれでその夏はちょっと痩せようと思って、まあ、ちょっとダイエットしたんだけど、でもあんまり普段そんな気にしてなくて、でもその時に私日本一うざいマジシャンカラクリドール、この師匠のもとで、まあ、マジックをしてるんだけど、まあ、師匠のね、毎回セリフとしてデブですから入るんですけど、そんな師匠がその時若干引いたって言ってました。多分やっぱプラス6キロだといつもとは全然違うみたいで、ここにね、肉がつかないので、これちょっと若干コンプレックスなんだけど、昔なんかマジック見せてたらお客さんに鎖骨すごいねって言われて、なんか褒め言葉なんだかなんかあれだったんだかちょっとよくわかんないんだけどね、ここに肉がつかないから普段あんまり太って見られないんだけど、プラス6キロになった時、多分このあたりも結構ムチムチしてて、でドレスから結構ここが出てた衣装着てたんだけど、その時に師匠に結構やばいっすねって言われたのと、あとその現場に中西里奈ちゃんがいたんだけど、里奈ちゃんにそのドレスの衣装のジッパーを閉めてもらったんだよね。それでようやくギリギリ閉まった時に、あ、ちょっとやばいなと思って、でその時に夏に去年一回ダイエットして、数ヶ月でマイナス6キロを落として、でその時はもう食生活を変えた感じなんだけど、私はあんまり運動ちょっとできないタイプの人なので、本当ね、ヨガとかジム行ってる人めちゃくちゃ心から尊敬してて、そう、自分ができないから、まあ昔はさ、ダンサーやってたからもう相当毎日ゴリゴリ踊ってたんだけど、そう、マジシャンになってからちょっとね、体を動かすことがなくなっちゃって、常にね、ちょっと、あ、運動しなきゃ運動しなきゃと思ってるんだけど、そうだから結構食事でコントロールするタイプの人なんですけど、今回もだから運動せずに食事ちょっとおやつ抜きの甘いジュースちょっと控えたかな、お茶とかにするようにして、そうで、まあちょっとコントロールしたんだけど、まあ結果そんなね、多分水一本飲んだら変わらないくらいだったから、そう、なんとも言えないんですけど、そんな感じで痩せたんだか痩せないんだかわかんない感じだったんですけど、最近というかマジシャンになってから自分の体型をあんまり気にしなくなったの。これ良いか悪いかわからないんだけど、その理由として、中学生の頃新体操やってて、でその後に高校生からダンサーだったんだけど、新体操って見た目が結構重要で、細くないとまず点数が出ないって言われてたんですよ、試合で。そうだから練習の現場にはいつも体重計があって、その練習後に目標体重に達成しないと
なんか筋トレとか走らなきゃいけなかったりして、でその時にね、水分を抑えて体重を落とすみたいな感じのことをしてたから、なんか水分不足で倒れたりとかしてて、でその後のダンサー界も周りがね、ほんと細い子ばっかだったんだよね。ダンスのオーディションで体脂肪率によって受けれないとかっていうのもあったりとかして、でまあダンサーやってた時もすごい気にしてて、だから新体操時代に着てたダイエットスーツを着て練習で踊って汗かいてみたいな感じで、なんかすごく体重の数字を気にしてきた10代だったんだよね。でまあマジシャンになった時に、まあ、女性マジシャンが少ないっていうのもあるんだけど、まあ、マジシャンに関してはもう個人戦なんだよね。なんか仕事の取り合いとかじゃなくて、みんなでマジック界盛り上げていきましょうみたいな感じだから、そう、それからちょっと体型に関しては結構自分にちょっと甘くて、あんまり気にしないで生きている感じなんだよね。例えば衣装とかも自分が好きなのを着れるから、ちょっと体型カバーしたいところとかは、例えば足出したくなかったら足出さないとか、そういう風にこう自分でなんだろう、衣装とかも選べたりするから、そういうのもあって若干ちょっとなんだろう、自分に甘い生活をしてるんだけど、でもなんだろうね、あんまりストレスをためたくないというか、それがいいとも悪いとも言えないんだけど、でもやっぱり人前に立つ仕事なので、ある程度やっぱ気をつけなきゃなと思って、そう、去年の夏はやっぱ久しぶりにこう、あ、ちょっと気をつけなきゃなと思って、そうそう、それでまあ痩せなきゃなと思ったんだけど、例えば人と比べたとして、でもやっぱりなんか元々の骨格とか、なんていうの、骨太とかによって、なんかもう体重よりも見た目、数字よりも見た目だなみたいな感じで思ってて、ダンサーの時はまあ ABEX のスクールしてたんですけども、本当にみんな細くて、もう足とか私の腕ぐらいなイメージの、なんだろう、環境だったから、 ABEX のダンスチームのなんか一応私も目立つ方にいたんだけど、その中だと結構なんだろうな、ぽっちゃり扱いというか、そう、そういう感じだったから、本当結構見た目のことをすごい気にして生きてきた10代だったんだけど、で特にやっぱオーディションとかになると、本当もう見た目あってスキルあってっていう感じだったから、そう、それが若干コンプレックス でその後に私二十歳の時にアメリカ行ったんですよ。で日本でショートパンツとか履けなかったの、そのやっぱ太ってるって思ってたから。だけどアメリカに行った時にすごい開放感があって、で周り全員知らない人だしと思って、でその時にね、ショートパンツとかを普通に履いて着た自分がすごいなんか嬉しくて、でそれでなんかもうあんまり周りと比べててもしょうがないなと思って、で海外行った時、そのアメリカ行った時もやっぱね、すごいアメリカのジャンクフードと甘いものによってすごいムチムチで、それもその時も48キロぐらいあったのかな、結構本当何も気にせず食べてみたいな感じで、顔がまん丸な感じだったかな。そう、あんまり私顔にも肉がつかないタイプなんだけど、そう、顔がパンパンだった記憶がありますね。なのでダイエットに関してはなんか人と比べるよりも自分の中の目標を作った方がいいなと思って、私の中のこれ以上は太っちゃダメかなっていうのはやっぱ人前に立つ仕事なので、私衣装オーダーメイドで作ってもらってるんですけど、衣装結構ねちっちゃく作ってもらうようにしてて、だからそれが本当きつくなったらシールちょっと痩せろよみたいな感じで、なんか自分にこうプレッシャーをかけるというか、そうそう、ここまで来たらちょっと痩せなきゃねみたいな感じにして、自分の中でちょっと線を引いてるっていう感じで、だからあんまりなんだろうね、体重の数字もどうのっていうより、結構その衣装がきつくなったらちょっと気をつけようとか、やっぱりでも女性マジシャンとか女の子同士で集まると美意識にはやっぱすごく刺激をされるから、素敵な女性といると、あ、私も気をつけなきゃとか、なんか私もちょっとヨガ行かなきゃじゃないけど、そう、ヨガ全然行けないんだけどね、年齢のともに痩せにくくなるよとも言われるから、まあ、これからどうなっていくのかなって感じかな。夏にね、6キロ痩せた方法に関してはまた動画撮りたいななんて思っています。はい、ということで今日も動画見てくれてありがとうございました。動画が面白かったら高評価、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。また。